こんなのが送られてきました。立憲民主党の大河原雅子さん、懐かしい名前ですね。こんな年末だけ久しぶりに送ってきやがって。うちの母親とね、仲良かったんですよね、大河原雅子が。いや懐かしい名前だわと思って。以上です。